はい、ザ・ナチュラルキラーズです。ですね、今日はですね、まあ、腹筋運動とお腹周りの関係性ですね、についてちょっと話してみたいと思います。よろしくお願いします。腹筋運動をこう始める理由って人によっていろいろ様々だと思うんですけども、まあ、例えば僕今42なんですけども、30代になって、30後半になって、まあ、40になって、なんか、お腹周りがどんどん肉が、全肉がついてきちゃったわよっていうね、現象が、結構起こって、なんかこう、お腹出てんのちょっと嫌だなっていうことで、まあ、腹筋運動をしてみたいっていう方、まあ、たくさんいらっしゃると思うんですけども、まあ、僕ももちろんその、そういう理由もあるし、もっと腹筋をこう、割ってみたいとか、シックスパックですね、なんかいわゆるこう、腹筋バキバキに割れてるやーん、みたいな、状態になんかなってみたいなと思って腹筋を始めてみたんですけども、はい。まあ、まずですね、お腹周りの贅肉を落とすにあたって、例えば、今まで全く何も運動をされてない方が、腹筋運動をし始めましたっていう状態であれば、少しは効果はあると思うんですけども、はい。まあ、少しはなんですね。っていうのも、要は、基本的にまず、部分痩せっていうのは、理屈上できないと言われてるんですね。それで、全体の体の脂肪を落としたいのに、腹筋運動だけではちょっとまあ少ないというか、まあ、要はですね、筋トレで、まあ、例えばお腹周りの肉、まあ、全身の贅肉を落としたいって思って、筋トレをされる方いらっしゃると思うんですけども、まず結論から言うと、一番カロリーを消費するのはスクワットなんですね。種目で言えば。はい。まあ、というか、足の筋肉ですね。なんでかというと、筋肉が、まあ、大きいんです。はい。太ももとかお尻がすごく筋肉が大きいんで、まあ、たくさんの大きな筋肉、まあ、要は筋量ですね。まあ、体積と思っていただいたらいいんですけども、を動員した運動の方が消費カロリーが増えるんです。はい。まあ、カロリーの摂取量と消費量っていうのがまああって、要は、何ですかね、取った分より使った分の方が多かったら少し痩せていきますよっていう、まあ、お話なんですけども、まあ、計算の方法とか、いろいろあるんですけど、まあ、ざっくり言えば、要は、取ってるカロリーより消費したカロリーが多かったら痩せていけるんですね。はい。まずそれがすごく大事なポイント1点目なんですけども、それを踏まえて、筋トレをし始める。で、腹筋運動がゼロカロリー消費ってことはないんで、もちろんカロリー消費するんですけども、腹筋運動、例えば、1種類を1セットだけしかしないっていうことであれば、結構、消費カロリーが少ないっていうことになっちゃうんですね。それよりも、スクワットをした方が、使う筋肉量が多いんで、すごくいいです。まあ、その理由は、太もも、お尻とかの筋肉が大きいんですね。腹筋っていうのは目立ったりするんで、あるように思われてるんですけど、薄っぺらいんですね、まあ言うたら。なので、腹筋運動をコツコツ頑張るよりも、スクワットをしてカロリーを消費した上で、腹筋運動をするっていうのが、めちゃくちゃいいと思います。はい。それをまずすごく伝えたい2点目なんですけども。で、一番手っ取り早いのは、やっぱりカロリー制限ですね。まあ、要は食事制限です。はい。まあ、制限というと、ちょっとどんなん我慢ねえねん、お前。っていう、気持ちになられる方たくさんいらっしゃると思うし、まあ、僕ももちろんそうなんですけども、なんか、その全部をちょっとずつすればいいと思うんです。はい。まあ、どういうことかというと、食事制限というか、ちょっとだけ制限する。例えば、朝ごはんをプロテインに変えるとか、例えば、コーヒーを飲んでる時に入れる砂糖をブラックに変えるとか、そういうちょびっとのことですね。はい。もしくはご飯を例えば3食食べてますっていう方がいらっしゃったら、1回、まあどこでもいいです。朝昼晩どっかでご飯をその分抜く、1食抜くっていう感じです。はい。まあそういう感じを一つするってことですよね。っていうのと、スクワットをする。で、腹筋もするっていう感じですね。それをどれもちょっとずつでいいんでやっていけばすごく効果はいいですよね。で、もちろん当たり前なんですけど、どれもしっかりやればやるほど効果はより大きくなります。はい。っていうお話です。ちょっと深掘りした話になるんですけども、人間は、まあ、生活してるだけ、まあ、生命を維持するためだけに使うカロリーですね。まあ、要は、基礎代謝っていうのがあるんですけども、基礎代謝量がどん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 年齢とともに下降してくるんです。まあだから、要は同じような量を食べてても、痩せなくなったり、あるいは太ってきたりするっていう現象が起こるんですね。それはまあ仕方ないんですけども、それなので、まあカロリー摂取量を減らしてあげるか、消費カロリーを増やしてあげるかってすごい簡単な理屈としてはすごく簡単です。で、筋肉をつけたら基礎代謝が上がるとは言われてるんですね。はい。だからまあ筋トレをして筋肉をつけた方が、長い目で見た時に基礎代謝が上がるってことは、もちろん太りにくくなるってことなんで、すごくいいですよってことなんです。はい。
ただダイエットをしたいから腹筋だけ頑張る、まあそれを例えば何て言うんですかね、すごい量やったということであればもちろん効果はあると思うんですけども、ちょっとしかやらないっていう場合であれば絶対スクワットもやった方がいいです。はい。まあスクワットとか、まあ意外と大胸筋とか肩が大きいんですけど、肩を鍛えるトレーニングとか、まあだからスクワット、腕立て伏せ、腹筋とかやるといいと思いますけども、腹筋1種目だけやって、例えば10回を1セットしかやらないって腹筋をやってますと、それでもカロリーを消費するから、あのちょっともちろん効果あるんですけども、すごくやっぱりその効果が目に見えて現れた方がモチベーションで絶対上がるんで、少しずつ食事も少し意識する、筋トレも腹筋だけではなくて他の大きい筋肉、足やお尻を使うトレーニングを取り入れる、まあその次に肩、胸なんかを取り入れて、まだまだ腹筋は確か13番目ぐらいだったと思うんですけど、それぐらいあの大きさがないんですね。だからまあ一応カロリー消費量が多い足、お尻、肩、胸なんかを鍛えるトレーニングプラス腹筋をするととても効果があると思います。はい。はい。あとはまあ部分痩せはまあ基本的にはしないっていう感じで言われてるんですけど、僕個人的な体感としてはやっぱり腹筋もやってた方が絶対にいいと思います。はい。やっぱりこうお腹周りってこう体をこうなんていうんですかね、こうお腹視点でこう折ることってあんまないじゃないですか。で、動かさない部分に脂肪って溜まりやすいって言われてるんですね。だから、まあ、あの、動かすっていうことですね。まあ、ひねる運動でもいいし、前後に折る運動でもいいんですけど、まあ、なかなか日常生活で、その、腹筋のね、こう、収縮、あるいは伸展っていう動作が起こる動きがないと思うんです。まあ、横もそうです。こう、ひねったりする動き自体が、そないに、その、基礎代謝が落ちてくる30代、40代、まあ、ちなみに基礎代謝は、10代がマックスって言われてるんで、どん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 下がってくるんですね。はい。で、まあ、基礎代謝が落ちてくる30代、40代で、こう、めちゃめちゃ私腰ひねってんだよ。俺は常に腰をひねってんだよ。みたいな方って、あんまりいないと思うんですね。なので、まあ、腹筋周りですね、お腹周りをこう、ひねったり、折ったりする動き自体をしておくというのはすごくいいと思います。はい。シックスパックですね、腹筋をこう、はっきり見せたい方は、体脂肪率を絶対まず 10% 以下に落とさないといけないっていうことと、まあ、10% 前後でも見えてくる人はいると思うんですけども、筋肉の一個一個のこの、まあ、塊をこう、大きくくっきり見せたい場合は、やっぱり高負荷の腹筋を、低レップですね。まあ、要は8回ぐらいやったらもう限界ですよって腹筋を1日3セットぐらいやっていくと、すごく腹筋がボコボコすごくしやすくなります。はい。それは、例えば体脂肪率が 10% 切ってなくても 15% ぐらいからその片鱗がすごく見えてくるんで、どんどんテンションが上がってきます。はい。やった割れてきてるやん、俺めちゃめちゃタイルマン張りに割れてきてるんちゃうっていう気分になってくるんで、あの、やる気が本当に湧いてきます。なので、食事制限を少ししながら、スクワットとかの筋トレをする、プラス腹筋運動をしっかりするっていう流れですね。それを、少しずつでいいんでやってみると効果が現れるのが絶対に早いと思います。はい。ぜひやってみてください。ありがとうございました。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いします。ありがとうございました。